アップルウォッチの背面丸ガラスバキバキに割れてしまった。修理2万円ぐらいからですかね、修理させていただいております。お問い合わせご注文の際に料金再確認をお願いいたします。丸いところだけ取ってパカッとつけれたら一番楽なのですが、どうなることでしょう。やってみましょう。よし、あらららら、周りから攻めるか。ああ、こっちからか。あお待たせしました。アップルマック神戸店です。あ、星山様、27インチです。SSD の星山さん、すいません、お待たせしてしまって。月火の定休日の時に作業を終わりにしたいと思いますので、もうちょっとだけお時間を頂戴してもよろしいでしょうか。はい、ご連絡も。はいはい、ちょっとはい、直せてなくてまだすみません、お待たせして。ちょっと起動が遅かったり調子悪いんで調整しなきゃなと思ってやってるんですけど、ちょっとフリーズしたりなんかたまに。はい、大丈夫だと思います。はい、あ、はい、すいません、ご連絡もせず遅くなり申し訳ないです。はい、ありがとうございます。はい、失礼します。
いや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 。糸口がない。
ちょっと固まり始めてから置いていきますが、方向はこの横の文字が、横のラインがこう横ラインが出てるような感じでカチャッと置いて15分ぐらいして固まり始めてから蓋を閉めたいと思います。以上でした。ご視聴ありがとうございました。